前回までのあらすじ。シュラスコダイニング、ソルさんに来ています。いらっしゃいませ。はじめまして。キッズルーム。じゃあ、待ってくれー。お疲れ様です。お疲れ様です。ティーボーン。うわぁ。美味しそうですね。ティーボーンを。すごい。顔ぐらい。いやー、いいね。美味しそう。あ、そう。いいよ。貴様変態です。松村選手、翔平、恭平、そろそろ本当の名前を教えて。周平だよ。ちょうど来てたよ、西野選手とヒロム選手。おタイでの頑張りが最近のルヴァンに生きている気がしますが、手応えなどあの試合を振り返ってもらえませんか。タイとかルヴァンとか。タイはあんまりみたいです。タイはなんかボコザイの記憶しかない。タイでもあの川崎戦とか結構おもろかったよな。川崎戦は大悟さんが真後ろにいてくれたんで、全部操り人形のように仕掛けんなっつって行くなら行けるのみの行った時全部行けて、行かない時全部成功してたから。大悟さんのおかげ。本気ルマンよかったよね。ルマンはもうはまあ終わったので、入った瞬間あれ、いやもう俺絶対その入った瞬間に失点した瞬間 100% に失点するポーズだよ。それは思った、みんな絶対思った。もう、あ、もう 100% 絶対失点するなと思ったけど、そこでまあ跳ね返す力があるか、あのまま引き上げで終わるかどっちかだなと思った。ほんまに何でもいいから決めてくれと。明らかルーズボール拾われだしたっすね。まあ若干その前から勢いは感じたけどね、相手の。いやでも後半立ち上がりに2本ぐらい相手決定機やったじゃないですか、うん、あれ決められたらまた話変わったバーとか、なんか空振りとかもしてくれなかったですか。なんかクロスのこぼれ空振りしてとか。それはあと、あ、それは嬉しいっけ。前半の最後の方スルーされたらやばいみたいな。あ、あったあったあった。ワンタッチ中出されてもやばかったし、スルーされてもやばかったやつはあったり。で、あの最後のすごい展開あれ面白すぎる。見つりしたよ。自ら劇的な展開に持ち込んでいく。その事件も言っといてもいいね。だから最後の3点目入った時にめちゃくちゃサポーター煽りに行って西野が。で俺が誰が点取ったか分かんなくて、こいつがもうこんなやつだからみんな西野が点取ったと思って、みんな西野に抱きつく。俺はマジで思ったね。でもみんな乗って全員立ってバーってなった後ぐらいに俺じゃない、最悪。一番最初にサポーターの近く行ってた。そうそう、だからもうみんな西野だと思ってて、俺もちょっとショーだなかと思ったもん最初。その最悪ちゃんと映ってなかったから。ほんまそうやってたから。じゃああれだったらサポーターと喜びを分かち合いたくて、こうやって笑顔シャーってやったんですよ。そしたらハチ君と俺が目合って、ハチ君が誰が得点したか分かってなくて、俺ハチ君が俺かと思ったら俺に突っ込んできた。そうそうな。大悟さんが一回ぐらいお前消えた言ってきて、決めてないっすちょっと悲しかったですねでも得点したらあんな気持ちなんですね。それは味わいますね。それは疑似得点体験は味わいますけど、あれで。いや、取ってないから。まあ、取ってないです。触ってもないから。いいんだから、そんな。ゆっくり見てた、セカンドの。俺のもオフサイド微妙だったらしい。ああ、あれ、あれか。入ったやつ。1点目もオフサイドしてる。俺はマジで思ったっす。今日も言いましたけど、カバーいけるこいつ。いけた？全然いけたんすよ。それね、楽したんでしょ。いや、本当にいやきついわけがないです途中からって。あれ、いや、あれ本当にで、ゴール裏からの映像見たらこいつめっちゃ遅いんですよ、走ってんの。なんかもう全速力で回復的だみたいな、その音がしてた。笑えない。遅そう。そうよ、お前笑えないっすからね。俺何してんのって俺家で言っちゃったもん、テレビ見ながら。ちょっと笑ってたらダメだろ。いや、あれはでもサボったとかじゃなくて、ちゃんと自分その時の最善の判断をしようとしたんです。で、で、失礼しました。アウト。じゃあ、次に投げます。さあ、焼いた。お、チキンだ。シュラスコってさ、サッカー選手やってるからさ、これなんかトムみたいな食べるけどさ、あんま知らなかったよね。俺ちょっと前だ。多分皆さんでもトムいらないですか。すみません。いらない。シュラスコこういうものなんですか。これ回転するやつが焼いてんだよね。そうそうそう、本格的なブラジルから作り込んで4ヶ月かかりました。ヒロム君のヘアバンドが気になっています。きっかけとか意味とかあるんですか。これもきっかけは収益にもらいました、ヘアバンド。これだよね、普通に髪の毛伸ばしたいと。はい、髪の毛今伸ばしたい。もういっぱいあって、ヘアドネーションするでしょ。ヘアドネーションはまあ考えてないですけど。最終形態どうなんやって。最終はシャワー。あれと最終は縛りたいっす。あれが伸びた。ダサいっす、いいください。ダサいっす。いや、最初はクローズの。あのオグリなんすか。めっちゃオグリ好き。全部オグリにしようとしてた。クローズのオグリだ。まずオグリ。
発しちゃって。似てるとでも言われたら、いや多いな、一つやろうね。あれなにかっこよくなった俺がかっこよくて、でも分かるよ、その俺も一回あのプライドのキムタクがかっこよすぎてさ、メッシュの古いて、うん、なんで92年前の会話は分かんない。ちょっとえプライド見てない。だからヒーローのキャラがかっこよくて、あのダウンチャイダウン買っちゃう。そんな感じっすよ。俺たちの頃はどうですか。それがかっこいいのか。じゃあ俺たちのあの外羽って誰、じゃじゃで誰あったやん、その話だよ。メンズイップを見たら知りますよ。昔 の、 写あのユースの写真とかみんな知ってますよ。ワイロンでこうみんなみんなこうみんなみんなみんな休み時間あれがかっこいいと思ってた時期で、あれがかっこよかった。かっこよかった。でも襟足伸ばしてだって俺もついてたの、襟足昔ここ話してここで。West ブロム君、お前人気だな。これからの一人暮らしでは部屋掃除大丈夫？いや大丈夫です。そうなんだ。まあそのうち行くんで楽しみ。じゃあ俺もユースで。いやだからあの全然来てもらって大丈夫なんですけど、ほんと早いうちに来てます。なんでなの？もうなんか汚くなる前にってこと？そう、汚れる。生活感出る前にまだ全部揃ってないんで寂しいな。慎吾さんも大河君も静かなんで、寮で喋んない。うん、もうすぐ部屋帰ってそうなんかしてするんで、喋ったことない人いますこのチームで。そんなやつおらへん。喋ったことない。ちゃんとえ、じゃあ誰が喋れへん？一番一番喋んないのはひろきさんもうぶっちぎり。ああ練習中とかは別っすよ。まあまあ、あのロッカーとかプライベートで。はい。あ、どうすか。ちょ、ひろきさん全然嫌いとかじゃないですか。これなんか変な風に映ったらあれですけど。全然嫌いとかじゃないですか。けど俺ひろきさんに結構話しかけに行ってたら、うん、いや、俺認めるまで 2,3 年かかるから。めちゃ厳しい。めちゃ厳しい。かっこいいね。ひろきさんかっこいい。マジでしょ。マジでかっこいいです。名前がいいと。いじってみたいな。なんかね、なんかやばいですね。ひろきさんは、いや本当にでもう4歳くらいの時のあれある写真が、ひろきさんと出せるぞ、出せるぞ、出してる、出しますか、バズンちゃん、出しますか。そうそう、室蘭大谷の時に俺の親がめっちゃ大ファン。室蘭大谷、室蘭大谷の高校3年生の時にだあれですよ、ひろきさんの生まれて初めてのサイン書いたの俺って言ってました、ひろきさんの。そのサインもなかったから宮沢ひろきに書いたんですよ。すげえな。それ俺うちなんですよ。でも認められない。そんないい話お前今までた貯めといたの。でも認められない。認められない。だ第五中分のためだけに。第五中分ってやったことない。第五中分って。これあれだ。うん？ああ、あった。プロレス。これ。見て。すごい。マジの高校生だね。試合時こんなちゃんとがあったら面白いとこありますか？俺あれ、稲葉ジャンプみたいなのをさ、あ、ダメが入ってくから札幌ドームでやってほしいんだよ。全員とゴール裏関係なくてですよ。うん、全部ね。西大もジャンプですか。うん、ゴールの時ジャンプしてほしい、みんな。大もジャンプやってください。大もジャンプ